さんこんばんは。今日はギロックの作品よりキャリオンという鐘の音をイメージした曲を弾いてみます。いろんな音、楽器をイメージして弾くというのもとても大切なことです。調性を理解し、いろんな調で弾ける、このためには少しずつ表現力に応用力も身につけましょう。個人の能力に合わせた奏法、調性を理解して弾けるということはとても大切なことです。キャリオン。ピアノを弾かない日は寂しいな。先生はいつも少しずつ楽しんでいます。子どもたちも忙しい中レッスンに通ってきてくれています。先生も少しずつ今日はこの曲を弾いてみよう、練習の目的、目標を明確にすることも大切です。少しずつ無理をしないでできることからやってみましょう。何でも話してくれます。子供というのは何でもよく知っています。いつも楽しいことをやってみる。それでは今日も楽しいお稽古でした。キャリオン、ギロックの作品でした。